あら、もすもす、もすもす、はじめまして、はじめまして、もすもす、はじめまして、学校です。あの、今3人いるんだけど、ちょっと待って。うん、全然構わんよ。3人ポスターやったんすか。いや、いや、これからっすよ、この後。あ、お、今から引っ何回ぐらい。いやー、まあね、ポスターあれなんだよね、限定とか、あの、チャグマとかが多分来るから、なんかね、でもあれ、え？いや、回すけど、え？ 5 発のなんだっけ ?23 ぐらい？そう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 。だから、まあまあ、ホースは回すけど、そんな別に全力で回さないかなっていう、今、そんな、そんな別に、あの、石プールさえ当てればいいだけの話だから、今回そう。あれだけよ。古賀さん、あの、私、聞いたんすけど、うん、聞いたんだけど、古賀さんが一番欲しがってるやつと一番いらなかったやつが出ました。え、俺が一番いらないやつ、誰かわかる？え、タコじゃないの？タコタコ。タコと石プールが当たったっていう報告ね。あー。当たりました。え？小読みは当たりませんでした。あ、小読み欲しがってるね。小読み、そうっすね。うん俺、小読みモチーフまで当たったからさ、残念ながら。あー、そう。動画見たけど、なんか、いらなそうだったから、いや、いらなそうだったというか、もうあれ、もう、精魂突き果ててる状況だから、もう。もうね。3連続。そう、もう、きつかった、あれ。これ、文字が出てるけど、これ、打ってるの今。はよとか出てるけど。もう一人いるんだけど、喋んなくて、緊張するとか言ってた。そう、書いてた、そういえば。緊張してない。え、三人さっきは、そう、4人で協力してる。銀城するって書いてあるけど。そっちに3人いるの、今、じゃあ。今3人いる。じゃあ、俺含めて4人ってことか。そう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 。あ、じゃあ4人協力いけるじゃん。じゃあ、あの、あれやった？あれゲリラ。あれゲリラやった？もう。ゲリラね、なんか、やばいらしいよね。あれやばいらしいね。やばいか。ゲリラやばいっすよ。やばいらしいね、あれ結構。うん、だ、あれやばい。結構きつくないんじゃないでしょうね。俺はまだ仕事だったから手つけないんだけど、うん、まあまあ俺がやれば余裕でしょうね、多分。そりゃ余裕でしょう。確かに、もう小学生は多分1秒で終わらせる。うん、それ逆に嫌味だろ。俺が終わってるってことじゃねえか、それ。いや、俺だから余裕だと思うから、多分攻略動画を出そうかなと思ってる、サクッとね。なるほど、なるほど。さすが。余裕かなと思ってるから、拳でしょだってあれ。拳のみ縛りでしょ。そうですね。余裕だよ、拳だから。俺、拳機械としてはもう、名を馳せたかなと思ってるからな。お。それは期待できそうですね。え、これなんか、おい、バミューって書いてある。何これ。バミューあれ、バミューだ。ファミューさんが。一人なんか喋らない恥ずかしがって、さっきまで。いるの？楽しみたのに。いや、ファミューさんさっきまで小賀さんの動画。ヤギが殺せそうとかいう、そのリップを送った人間が、ここにいるんですよ、今。そう。まあまあ、しょうがない。恥ずかしいのは、まあまあ、しょうがない。わかる。まあ、それ気持ちわかるから、まあまあ、ね。テレアさんなのね、きっと。そうしたら。で、協力バトルで、その、今なってなん、どういうか、今なってな、なんな、今何アップロード中アップロード中アップロード中って。え、なんかアップロード要素あったっけここ最近で。アップデートじゃなくて。アップロードって何だよ。動画上げんのアップロードってことは。嘘つくなよ、マジで。いや、アップロードしてんのか、動画をじゃあ。アップデートって何だよ。まあまあいいやつ。本当は怒る人間なんですけど、ちょっと、多分小賀さんに負けないように頑張ろうって今多分考えてるんでしょ。あ、そういうことか。いや、うん、あれではあんまりこう、ま、引っ張りすぎるとこう逆に今度ハードル上がってくるから、サクッと話しちゃった方がいい。それはね。それは。あんまり考えすぎちゃうとダメよ、これは。こういうのは。全部ぶつけ本番だからね。俺なんて。小賀さん、あの、リプトンのロイヤルティーラテ飲みました？何それ？今俺リプトンのミルクティーだったら飲んでるけど。あ、いつもの？うん。いつもの。何ロイヤルミルク、何それ？ロイヤルティーラテが売ってて、ちょっと今から小賀さんとスカイプするから、ちょっと買わないとなって思って。あ、それ、それさ、なんか前にも出てなかった、そういうやつ。え、出てる？新発売？なんか前にもさ、なんか似たようなやつ出てなかったっけ？そんなやつ。期間限定みたいな。
俺飲んだことあるかもしれないそれ。え、マジか、さすがリプトンマスター。いや、リプトンのこでもレモンティーは好きじゃないんだけどね、俺は。リプトンのメロンティーは、メロンティーじゃない、レモンティーか、ダメなんだよ。なんか甘いから、甘ったらしい、ちょっと逆に。ゴゴティーだったらレモンティーいいんだけどね。協力協力 ?4人協力。パミューさんがね、喋るまで。パミューさん、パミューさんエンジンかかるの遅すぎ。どんだけ。パミューさん大丈夫？アップロード中。自己紹介すると、うん、私がよくまあフォロワーに勝手にトークに出てくるサヤで。知ってるよ。ヤギさんが、うん、パミューさんが喋ったと。喋ってない。咳払いみたいな。うーんみたいな。あ、そろそろエンジンかかってきたから。そろそろエンジンかかってきた。伝説がありまして。え？どうも。あ、喋った。パミューさんちょっとエンジンかかるのか。よろしくお願いします。めっちゃ声のトーンが。どんなキャラだよ。パミューと申します。よろしく、パミューさん。キレコは、なんすか？カリスマキリンという、カリスマ勢のおっさんをやっております、はい。よろしくお願いします、パミューさん。なかなか、なかなかのキャラクターっすね。なかなかの、なんかなかなかいい感じですよ。なかなかいい感じですよ、今のところ。参りましょうか。ああ、参りましょうね。協力クエスト。いいっすね。カメラマン意識してんだな、きっと。いいっすね。あ、そういうことか。全然わからなかった。古いわ、渡部さん、今頃出してきたの。あれ、古賀さん、今日なんかスカイプ始めたのと同時に、なんかちょっとなんか変なことすると思って期待してたんだけど。いや、なんか、いや、もうなんか逆に、普通に行った方がもう斬新かなっていう、逆にね。なんか、たまには久しぶりになんか。スカイプマンを期待してた。いや、彼最近呼びすぎて、もうシンガポールと日本の往復なわけよ、最近。もう、帰っては来て、帰っては来てだから、もういいかなという話だよ。あ、Google カードももしかして今、ちょっと今日本にいないんですかね。そう、シンガポールにいるから無理なんだよ。シンガポールにいるんです。帰ってる、マーライオンとね、ターメル。そうそう、母国に帰ってるから、マーライオン大好きだからね、彼は。とりあえず。マーライオンか。そうそうそう。まあ残念だ。とりあえずまあまあ行こうか。じゃあこれ、4人協力。まあ、目標でいいですか？目標、目標ってどこでもいい、どこでも余裕だよ、だって。そりゃ。おー、さすが、さすが。ちょっとじゃあ誰か部屋建てて、俺、部屋建てて。立ってます、立ってます。立てて。え、パミューさんは？あ、それはパミューさん入るでしょ、もちろん。パミューさんも燃え尽きたんじゃないですか。いや、今ので燃え尽きたらもう。リンク。何言ってんの？パミューさん。キャラがやばすぎるだろ、大体。異質すぎんだろ。パミューさん、もちろん。パミューさん、黒猫ごとコラボで。大爆死した男なんで。あ、俺とじゃあ仲間、俺と仲間、あのミサイルすら出てないんで、この人。え、俺と同じぐらい爆死したの、パミューさん。パミューさん、どんぐらい爆死したの？黒猫ガチャ、80連で当たった黒猫キャラが、なんと、引っ張るな、早く。引っ張るな、おい。サクッと言った方がいい。何？引っ張る。後半で。あ、後半で、お楽しみ。あ、そういう無駄な。それ、多分、どうしようもないことあるよ、それ。後半に引っ張ってもどうしようもないことあるけどね、正直。うん。ちなみに、古賀さん聞いてくださいよ。ん？この黒猫芝居でいい。え？パミューさんと私、ポスターで当選した経験があるという。それすごいよな。めちゃくちゃすごい確率だよ、それ。いや、結構ね、俺の周りにもいるんだよ。割と。あ、いるんだ。そう、一人しかいないけど。一人いるからすごくないそれ。多分宝くじ当たった方が良かったレベルの多分確率だからあれ。いや、確かにまあそうは思うけど、まあ、うん、エシディアが当たったから大丈夫。いいなそれ。プレゼントボックスに入ってる気持ちってどんな感じなの？いまだに味わったことないよ。って思うよね。めっちゃ気持ちかったら、うん、もう言葉出なくなって、うん、どうしようと。どうしよう。エシディアとかしかも当たりだからな、だいぶ。超欲しいわけよ、エシディア。いや、めっちゃ嬉しかったなぁ。ね。あれ、実装する前から欲しいって言ってたもんね。そう。目標41181。え、何？もう一回言って、ちょっと、なんて言ってるか全然わかんない。目標41181。目標の？そこの？18181？ 41181。まね、まね。これ、板やられると本当わかんねえな。
ちょっと待って、名前が。あ、でも俺はやっぱわかる。まあ俺はね、ちゃんとグーグル語理解してるからわかるけど、さすが入れたけどね。ちょっとあともういきなり見せびらかしてきた。ドヤ顔で。あ、ちょっとこれただ、ちょっとって、使わないんですけど。いや、俺もじゃあ、ちょっと俺拳の練習してればもう拳のイベント来てるし。俺がここで真の。神湯さんが多分、え、どれ、コガボンバイエって。で、なにこのコガボンバイエっていうふざけたアカウント名。神湯さんで。なにボンバイエって。とね、コガさんとスカイプするたび、用意をしてきたて。そういうことか。しかも、マール当たってんじゃん。パミューさん、マミ当たってんじゃんよ。マール当てるまでもね、爆死してたもんね。でも、すごいな。マール当ててるだけでも、それまでの爆死も取り返してるよ、だいぶ。こんにちは。キリンさん、あれを出すときじゃないんですか？ん？ キリンさん、あれを出すときじゃないんですか？ああ。え、それで行くの？いや、いいけど別に。いや、行かない。いや、行こうか。じゃあ、行こう行こう。いいよ。ここかばって動画をうちら見てるんで。黒猫芝居で行こうか。じゃあ。どっちだよ。入れるブレすぎだろ。アンデリで行くんじゃないのか。あ、こんでこ。え、黒猫縛り。だって黒猫縛りとかはっきり言って余裕でだって暴評でしょ、だって。そんな余裕な戦いしてどうするよ。はっきり言って。俺はだってアンドリュー黒猫だと思ってるから、俺は黒アンドリューで行くけど。キリンさんも一体だけ黒猫持ってるんですよ。実は。え、あ、だからそれもういいよ、答えいいなよ。だってもうそんなの別に後半に引っ張ってもどうしようもないんだよ。今やると思うね、見てて。なんもないよ、それ。え、何がだよ、全然。黒猫。そういうことか。なるほどね、オッケーオッケー。オッケーです。いただきました。あんまり、あれだよ、俺、カットしない人間だけど、ここもうバッサリ行かせてもらうから、ほぼここまでオールカットの可能性ありますね。だいぶ。バッサリ行くよ、これ。あ、しかも、結局黒の服から出さねえのかよ。え、さやあれでアンドリューで行かないとダメでしょ。滑ったから。唯一の服。コキャラがこんなにディスられるとは。いやもう。いや、私ちょっと、ソフリー。あれだな、なんかグループツアーにするとだいぶ、なんか回線が聞こえにくいよね。なんか思ったけど今日、だいぶ。だいぶ途切れと。そうなんですよね。うん、ホストのヤギって人が歌手だからしょうがない。だいぶ聞こえにくいけどね。まあいいけど、別に。聞こえにくくても俺のこれがあるからね。パミューさん早く、ま、ベシャリが。知ってないかな。あ、まる、ま、えって言うやつ。うわ、なにこのまとまりのない。どうしたいんだよ、これ。アンドリューで感じる。いや、俺もアンドリュー固定だよ、どう考えても。変える気ないよ。だから、俺、タヤには、俺アンドリューでぶっちゃけ来てほしかったよ。だって、リーダースキルが効くんだから。そういうことよ、そういうことよ。この辺はまあ、え？ほら、コカさんと、サミューさんはやっぱり、PS が高いんでしょうから、はい、これをカバーして。まあな、まあな、それはそう、それはそうだけど、それはそうだけど。ああ、やっぱそっか。それはノーダンフェチだけど、それはもちろん。回復とかいらないっすよね。うん。回復いらないんだ。いらないよ、回復。うちとヤギさんはあんま何もしない。何もしなくて大丈夫。何もしなくて大丈夫だけど、正直ね。OK です。だけど、ほら、それだとつまんないから、そうそうそう。みんなで頑張ろうやっていう話でしょ、これ。うわぁ。余裕してる。あ、これちょっと。な、笑えねえわ、その速さ。え、いや、ね、シールド赤くなってるけど。え、なにシールド赤くなってるよ。なんなの、それ。なんか耐久値が低くなると赤くなる。あ、そうなんだ。なんかスマブラみたいな感覚なんだ、これも。そうですね。なるほどね。え、これアンドリュー、ほんと強くない？これ。ちょっと強すぎて今、泣けてくるんだけど、だいぶ。どうしようもないよね、これ。パミューさん、これ、ぜひひたすら回避やめてもらっていいかな。パミューさん戦ってないね。パミューさん、どうしようもなくないだって、今、もう。パミューさん、もう、あれかな。もう、こっから挽回無理かな、パミューさん。だって、そう、だって、
さっきスカイプの回線が良かった時に喋ればよかったんだけど、今もうだいぶもう聞こえないからね、正直あんまり。もう。そうそうそう。だいぶ今なんか俺もう今一人でなんかもう、フォロワートークやってる感覚になってるから、だいぶもうそろそろ。すごいもんなんか今。あれ毎日やってくれるからだいぶ楽しみにしてるんですけどね。いや、なんか別にね、フォローしてくれる人がいるから、もう毎日、いないときはやってもしょうがないけど、そうそうそう、もうやろうかなと思って。小賀さんのフォロワートーク見てて最近思うのが、うん、なんか私が来たときだけ、呼び捨てっていう。違う、呼び捨てとかにしないと、ちょ、覚えらんねんで、あれ。名前がさ、さやかさや、ま、さまか、さなかわかんなくなるから、もう余計なね、さんとかつけたらもうややこしくなるから、もうさやって言うしかない、あれは。あ、そう。もう二文字で、もう省略しないといけない。わからない、言い訳だって。呼び方がいまいちまだわかってないからね。さやだよね、あら。うん。うわぁ。やべえな、もう、正直、墓標とかもうどうでもいいから。なんか死にそうだよ、ヤキ。いや、もうなんかもう死んでもいいかなとか思ってきたよ、だいぶ。マジ復活しやがって。いや、絶対台本通り。嘘だろ、復活しちゃう多分復活したくてわざと死んだんですかね、これ。相変わらず復活しますからね。なんでだよ。なんて言ったかわかんない。いや、まさか。やばいよ。事故るなんて、そんなカリスマ。いや、もう事故じゃないよ。いやいや、もう、ポガモンバイヤー、もう事故じゃない。今の、完全に実践だ。いや、なんかもうね、正直今ね、晴れだよ、はっきり言って。うせつ気づいてるかもしれないけど、もうね、墓標とか正直もう今、ポガモンバイヤーが若干死にそうです。いいよ、もう死んじゃえよ、もう流してやるから、やってるから、だいぶ俺ももう。もうガチャガチャ楽しみで、だいぶもう、正直、墓標どうでもいいからな。ひどーい。じゃあ、今日の日は楽しみに。いや、俺も楽しみにしてるけど、ちょっとね、あれだよ。墓標がどうでもいいわけだからね、正直。スカイプは楽しみにしてるよ。そういうこと。ああ、なるほど。会話メイン。会話メイン。結構俺、結構会話メインだからな、むしろ。もう、墓標は結構もう、おまけみたいな。ちょっと楽しむためのおまけみたいな。だから墓標だってどうせぬるいじゃん。もう今、もう現段階で。余裕でしょ、だって。確かに。ガチャはこれが終わったら引く予定なんですか？これが終わったらもうすぐ引くね。うん。おぉ。まあ、ごめん、今回は、今回はそうそうそう、今回はでも、サクッと出しちゃうけどね、悪いけど。うん。そんな、何回も俺も爆死はできないからね。それは。なるほど、なるほど。悪いけどね。イシプール当てるでしょうね。イシプール、もとマールじゃねえや。ルーシーが欲しいんだよね。あ、ルーシーいいっすね。ルーシーいいよね。しかも、ほら、拳イベントが始まってっから。私、カスミが欲しいんすよ。それっすよね。あ、カスミ人気、死んだ。カスミ人気だよね。いや、俺も欲しいけどさ。いやー、とうとう本気を出す時が来たか。早くリストバンド外せよ、もう。本気出してくれよ、最初から。本気を出すの？もう本気出してくれよ、めんどくせえから、もう。誰だいますか？じゃあ、俺も本気出していい？もう、そろそろ俺も本気出していい？そういうこと言っちゃうなら、俺もそろそろ本気出そうかな。うん。小賀さん、今 HP ないっすか？ HP あるよ。ないように見えるけど、俺あるからね、だいぶ。ないように見えるかもしれないけど、だいぶあるからね。これだけあればもう余裕なわけよ。やっぱり、どっちか分からないっていう、この感じなんですよ、今。どうすればいいのか分かんないっていう。あ、あれあれ何色にあ、いい感じですね、今。だいぶ。あ、こっからは、だから僕は、トークに集中できると。みんなの、なるほど。そう、勇者プレイを。だって俺復活しなくてもだって余裕でしょ、だって。みんなのこの力、チームワークがあれば。大丈夫？俺復活した方がいい？いける？いや、最後、いけるやろ。先輩、回復を。先輩待って、回復が欲しい。ない、近くにいない。いや、もう、しょうがない、行くが、もう。頭まで、行くわ。で行ける？行くわ、もう。あれいや、やっぱりね、俺がいないと、
俺がいないと どうしようもないでしょ、正直。ヤギさん、あれ待って、あれ結局みんな復活するんかい。まあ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 、いいにゃ。回復は任せろ。やっぱな、俺がいないとどうしようもないよな。コフィーのヒールだとちょっと、カナイとアンドリュー2体がちょっと辛くて。アンドリュー、どこに行けばいいのかわからないっていう。これアンドリューのスキル弱くない？本当にこれ。ビビるんだけど。どうしてんのこれ。どうしたらいいのこれ。使い道。ほんとひどいよな、こいつ。範囲も狭いし。やばいよ、これ。いや、でもね、エスプール結構良かったっすよ、ここが。あれ、強いのあれ。なんなのあれ、スキル。俺見てないからわかんないけど。どういう感じなのあれは。誰で言う誰に似てんのスキル。誰系メテオ系強いっていうか、面白い。ああ、面白い。なるほどね。まあ、あんまりこう、いまいち伝わらないけど、面白いだけでは、こう、いまいちこう、ピンとは来ないけどね。やばいやばいやばい。てか、何も聞こえねえんだけど、今。大丈夫か？今、何も聞こえないよ。今ね、30秒ぐらい何も聞こえない状態ですね。いや、グループだとなんかあれなのかな、やっぱり。すごいよな。この回線の。聞こえるときと聞こえないとき。あ、一瞬聞こえたけど。だ回線、グループ、確か前も、なんか先生とやった時もなんかあんまりだったんだよな。保育士先生。そう、だからもしかしたらグループってのはダメなのかもしんない、これ。わかんないけど。すごいもんな。いや、季節の変わり目は風邪ひきやすいですからね。気をつけていきたい。いきなり聞こえたと思ったら、どういう話題にぶっ込んできたらいけない。季節の変わり目は風邪ひきやすいですからね。天気が良くなったと思ったら、ちょっと、ね、してます。ちょっと。やばいな。水分補給して、潤してあげてね。いや、面白いな。結構いいキャラしてんな。今度は誰キャラなんだよ、それ。喋り方がよくわからん。なんかもう、なんなん誰目線から喋ったんだよ。保健の先生みたいな。いや、いいなぁ。パピウムさんだっけ？パピウムだっけ？なんだっけ？パピウムだっけ？なんだっけ？パピウムだっけ？なんだっけ？名前はもう覚えてないんだけど。あ、キリ？いや、キリンさんの、キリンさんとパピウムさんと、あとサヤだろ。ヤギさんとキリンさん。ヤギさんと、あながち間違いではないね。あ、そうなんだ。間違いじゃない。あながち間違ってない。あながち間違ってない。いいね。あ、今結構聞こえる。今調子、今結構回線の調子いいからもうバンバン喋って。あ、どうも。あ、どうもどうも。カリスマキリンです。あ、バトル終わるとだいぶ調子良くなるわ。協力行かなきゃだいぶ聞こえるわ。多分。あ、やめますか？だって今すげえ聞こえるもん。68の伝説の勇者7段。っていうか、だってあと5分ぐらいし、5、5、6分しかないからな。あ、そうなんだ。もうだから喋りたいこといっぱい喋っても。してますね。今のうち。喋りたいこと喋ってもいいよ。どんどん何でもぶっ込んできていいよ。3人がもう3人で。小川が何を当てるか予想しよう。ああ、いいよ。あ、いいね。でもさ、そういうこと言うとき、できれば彼の名前は出さないでほしいんだよ、それ。あの、フラグ立てんのはやめよう。俺、出ちゃう、ほんと、出ちゃう、当てちゃうからな、それ、ほんとに。やめて、あの人の名前はね。え、でも俺多分、ほんと素直にね、イシプール来ると思うよ。俺は。今の俺はな。求めてるやつは来ない。そうかな。本当に、うん、それが白猫っすね。マジ？マジっす。じゃあ、そんなこと言うなら俺、イシプール来たら、ちょっとみんなに土下座してもらおうかな。土下座かもしくは Google カードを3000円分おごってもらおうかなって思ってるよ。正直、そこまで言うなら。俺、イシプール来たら。ああ。いい？それでいい？その代わり、俺がもし、
あの、変なオクトパスみたいなやつ引いたら、タコパスっていうの、オクトパス、あ、なるほど、そういうタコパスなんだ。あ、なるほど。オクトパスみたいなやつ引いたら、まあまあまあ、そしたらもう、サヤーズに、サヤーズのその3人に、まあ、サヤーズに会いに行こうかなって思ってるよ、そしたら。それは。お母さん、ちなみに千葉県のどこら辺、千葉県の富津ってどこだよ、知ってる？知らないでしょ、富津なんて、名前。一応、生まれ千葉県なんです。嘘！俺前、あ、それが浦？あ、もう住んでないんだ。え、嘘でしょ？俺、それだから出身だよ、だって俺。え？俺、それだから出身だから。なんか、あ、だって俺袖ヶ浦の内越ってところ出身なんだよ俺。すごいすごい、もう本当の住所みたいなとこ行ってるけど。そうそうそう、袖ヶ浦に長浦小学校ってありますか？ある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 。あ、そこなんだ。小学校1年生までいたんですよ。あ、そこなんだ。おお、俺中川小だったんだよ。中川小ってどこで、平川中でって、長浦小か。え、で、今どこにいんの？今、あの、仙台に。あ、仙台？え、仙台ってどこなの？ちなみに。俺わかんないんだけど、日本あんまり、結構日本に疎いからさ。わかんないんだよ、日本に疎いから。アメリカにある仙台っていうとこなんで、ちょっと。え？アメリカに仙台なんてあったっけ？俺は、な、これ、まず、ね、この、ここで文字でぶっこんでくんのやめてくんね。全然、あの、視聴者見えないからな。ここの文字で来られても。サメさん、あの、あと3分くらいしかないと思うから、ちょっと。そう、どんどん喋っていいよ。ヤギさんもあんま面白さ、受けを狙えなそうだから、ちょっとあんまり。いいよ、別に受けなんて、どうでもいいからな。正直、俺らが楽しければ、別にもうどうでもいいわけよ、別に動画としてのあれは。いや、多分ね、古賀さんが突っ込めないレベルのあんま面白くないことを言いそうなんでね。いいよ、別に。いや、俺がね、フォローできないことって、まあないよ。ああ、わかりました。ヤギさん。だから、もうどんどん喋っていいよ。まあないから。ヤギさんなんか、ラップが趣味だって聞いたんですけど、なんか思いついたのないですか？そうですね。なんか、二人同郷らしいですけど。あ、いいですね。そこからインスピレーションもらいましょうか、じゃあ。お願いします。はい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 。できましたよ。あ、じゃあお願いします。はいはい。送んないでよ。お前ら同郷、俺は東京、つまり俺は最強、イエー。はい、というわけで、古賀さんの放送、楽しんでいただけたでしょうか。MC は私、カリスマ、キリン、カリスマ、キリンが、お送りさせていただきました。ありがとうございました。視聴者の皆さん、今後、白猫ガチャが、少しでもガチャンが当たるように、願っております。では、また来週。さよなら。ありがとうございました。すごくね、楽しかったですね。今のはもうね、まあもちろんノーカットでね、お届けしようかなと。それはそうでしょう。やってくれたな、だいぶ。だいぶやってくれたね。よかったよ、でも。俺が楽だったわ、もう俺何も喋らなくてよかったもんな。いいね。正直ね、動画としてはまあ0点だけど、まあ、俺らが楽しかったから良かったわけよ。いや、別に。ね。動画としては0点。動画としてはまあ0点、まあ0点だろうね。よくて、0点。夢の YouTuber デビューですからね。夢の YouTuber デビューした、まあ最低の滑り出しだけども、最近の再来と。最低のスタートラッシュだよ、正直ね。マリオカートで言ったらもう最初からガス吹かしてるみたいな。もう最悪だったね、今のは。まあ、こっから上がるだけっす。ハイブ、ヒカキン、イェイ。ああ。ヒカキン、お前は無課金。かもしれねえが、お前課金。お前が。っていう。すいませんね、皆さんね。カットで。いや、もうダメ。俺はもう全部ノーカット主義だから。もう、いや、正直ダメよ。自己責任だからね、これ。俺は責任取らないよ、それは。もう、俺は出すもんは全部出していく主義だからな。何がヒカキンだよ、ヤギ。お前がどうすんだよ、これ。ヒカキンって誰なんですか？しかも、俺、わかんないですよ、正直ヒカキンとかっていうの。あんまり見ないんで、
テレビとか。ヒカキンは。わかんないですよ。そうそう。私の実の兄の本名ですね。あ、そうなんですね。そうですね。結構 YouTube で。平均って言わないといけないよ、自分のこと。平均。これは、平均っていう YouTuber だと思う。多分ね。それも、僕の兄です。あ、その1個下の。なるほど、なるほど、なるほど。多分だよ、多分。ああ、なるほどね。これね、なかなか、今、すごいことなってるよ、正直。ちょっといいな、でも面白いな。なんか、3人でいつもの感じでちょっと喋ってみて、俺一切喋らないから。え、もし合って難しい。ちなみにもう動画終わったんだよ。いや、終わってないよ、それは。俺がありがとうございましたって、通話、スカイプ切ったらもう終わりだよ、そこで。そう。俺と話が続いてる以上は、まだ続いてるからね。じゃあ、いつもの感じでいきます。いつもの感じでもう喋っていい、普通に。もう俺はもう聞いてるだけで一緒く。いつも本当に普通でやってるんですよ。よーい。いやー、今日も古賀さんの動画本当に面白かったね。どう見た新しいの見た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 。あ、見たね、アンドリューの向こう側。アンドリューの向こう側、アンドリュー。これはね、深いね。うん。どのぐらいの深さかっていうと、そうだな、琵琶湖？うん。琵琶湖だね。深いね。うん。あ、もう最近ね。うん。武器ガチャ103連敗見た？あ、武器ガチャ103連敗見ましたね。あ、見た。はい。今さっきね、ちょうどね、見返してきて、50連敗あたりのね、動画のね、終わりの方にね、まあ、自分の顔をね、あえて持ってきて、ちょっと面白さを狙ってくるところ。ちょっとね、くすぐられたね、この中二心っていうのかな。うん。胸の奥が、ちょっとざわついたものがあった。あれは、真の YouTuber にしかできないんじゃないかな。うん。あー。私ね。はい。ね。はいはいはい。さんの動画見ててね、悲しかったのがね、実際やってね、小読みがスタールーム持ってきた時のね、なんだこのスターダストタイムみたいな顔と、手袋出た時の、え、これみたいな顔がね、ちょっと、両方とも一番欲しいやつだから悲しかったな。はいはいはい。なるほど、なるほど。え、ヤギさんは、はい。ヤギさん、ヤギさん、そんなに見てないんですよね、実は。あカミングアウトが。まさかの天才白猫。白猫やってんのに、小賀動画見ないってやばい。そうそう、ありえない。いや、でも俺、始めたの一昨日ぐらいだからさ、にわかのにわか。ああ、それで、7段でランク結構、100近くっていう。ちょっと、やり込みすぎたけど、ニートとかで。KOGO 小賀、ちょっと覚えて帰ってください、今日は。KOGO 小賀。完全にもう、チャンネル登録もしないとダメだからね。OKOK、チャンネル登録しますよ、もうがっつりごっつり。小賀さん YouTube に結構動画上げてるのに、なんか、チャンネル登録お願いしますって言わないあたりが素晴らしい。あ、なるほど。押し付けない感じ。でもなんかあれ、噂によると、なんかチャンネル登録すると抽選で30名様に iTunes カードが当たるとかなんとか、そういう噂がある。当たんねえわ今ちょっとご覧の皆さんもね、ちょっとチャンネル登録ってとこポチって押してね。ちょっとコメントの方に自分のリストとか書いとくと当たりませんよ。届くかもしれない。もしかしたら届くかも。当たるの当たらないからね。Google カードマンだからやっぱ Google カード届くのかな。いや、住所の隣にカッコ Android とかカッコ iPhone とか書いてあたな当たなよ。ここまでだめよ。そういうシステムになってくれる感じね。当たな当たなよ。え、あの iTunes カードマンやらないのかなと思わない。いや、あれね、友達がね、いや、俺がもう入っちゃうけど。もうなんか聞くに耐えないから入っちゃうけど。iTunes レディっていうのを友達がやろうとしてたのよ、正直。ただ、もうボツにしたっていう。ちょっと寒いと思って、iTunes レディは寒いと思って、もうだって楽天カードマンの原型ないからね。そういうことか。あ、確かに話聞いてたけど、チャンネル登録お願いしますとは言わないな。うん。なんかさ、なんかね、お願いするもんじゃなくねって俺が思ってるから、そうそう、それなんやね。なんか別にお願いしてもらうもんじゃないかなっていうのがあるよな、これは。
あ、それはね、うん、別に見たい人だけ見りゃいいかなって思ってるから。かっけー。本当に本当に。やべ、かっけー。俺 YouTuber って、俺意識ないんだけど、ね、自分のこと。別に YouTuber って意識ないんだけど。うん。そうそう、だからまあ別にチャンネル登録お願いしますとは一生言わないな、今後。かっけー。かっけーしか言ってねえじゃねえかよ。かっけー。かっこいいっしょ。まあそりゃそうだよ。26。いや、かっけー。もうそれしか言ってねえじゃねえかよ。もうじゃあこの辺に終わりにしとくか。結構長くなっちゃったから。だってもう40分だから、もうこれでまたアップロード、俺また5時間アップロード時刻よこれ。ガチャ引けねえよもう。じゃんけんタイムが始まるみたいなんで、ちょっと、あじゃんけんコーナー、じゃんけんコーナー、じゃんけんで負けた人が。なので、じゃあまあ今日もね、明日の運勢を占うために、今日もね、今宵も、ガーコーじゃんけん始まってきますけども、ガーコーじゃんけん始める、じゃあいきますよ皆さんね、はい、ご覧の皆さんもね、ぜひね、お手の準備を。お手の準備をお願いします、それは。言葉と同時に。言葉と同時に。俺が言葉で言うから、ちゃんとに、ね。パーとか言ってもらえる。パー、グー、チョキ、グワシで言うから、ちゃんとそれで合わせてやってくださいね、それは。面白い感じで。いや、面白い。いや、じゃんけんに面白さ必要ないでしょ。真剣勝負よ、これ。正直。何言ってんの、じゃんけんに面白さ求めたらダメよ。いや、そこはちょっと女の子なんで、多めに見たいんで。男のルールは。なるんだろうなぁ。じゃ、じゃんけんタイム。待って、ヒカキンどうやってやってたっけ、今、ドアセリしちゃったわ。やろうとしたんだけど、ブンブンだっけ。最初はブンブンだっけ。ごめん、なんか、やろうとしたけど、寒いからやめたわ。じゃんけんタイムね。じゃあ、あれやろ、あの、クロスのやつでわかる、なんだっけ、この、そう、ぽいぽい、どっち出すの、こっち出すの、みたいなやつやろって。じゃんけん、ぽいぽい、どっち出すのよ。こっち出すのやろ。いくよ。斬新でしょ、これをやるの。YouTube でこれやるのって多分俺ぐらいしかいない、正直。嬉しい。いくよ。いや、でも、この二択に絞ることって戦略性があるって。そう、戦略性が。だから、じゃあ分かった。見ない分、ハンデをあげるよ。君たちには。ハンデをあげる。だから、俺は2個しか出さないけど、さやとかは、さや、キリン、あと、パフューム。は、だから3個ずつ選択肢をあげる。3個ね。そりゃ、3個。グーチョキパーの選択肢の中から選ぶと。はいはいはい、はい、で、俺は2つからいくと。いうことで、じゃあやっていきましょう。ご覧の皆さんもね、一緒に、ご相場ね、願えたらなと思います。いくよ。じゃんけんぽいぽい、どっち出すの、こっち出すの。はい。今日もね、いや、これは、無事終わったかなと。チョキですね。思います。動画見て楽しむか。思います。チョキ出したの？僕はチョキを出しました。あ、オッケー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 。じゃあ、後でね、はい、動画を見てね。あ、じゃあ、後で動画を見てね。負けた人は、俺に負けた人は、Google カードを、視聴者の、人に抽選で、3000円分を、実費で払ってください。払うと。いや、俺は払わないよ。サヤーズが払うと。それは。いやいやいや。で、俺が、だから、もし、万が一、サヤーズの誰かに負けてたら、俺が、じゃあ、サヤーズの、その、俺に勝ったやつに、じゃあ、グールカードまで出張しますと。いうことで、まあ、この、終わりたいと。何すか、最後に。フォロワーに勝手にトークやったんですか？もうさっき終わった、さっき終わった。あー。だけど、正直ガチャガチャが、っていうか、スカイプにこれ間に合わせるために、尺がちょっと今日短かったね。18分ぐらいだったから。そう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 。そう。だからまあそれもね、その辺も楽しみにしていただければなと思います。わかりました。動画楽しみ。もしかしたら、これ協力のところほとんど話聞こえてないから、オールほんとカットの可能性あるけど。いや、カットしないな、俺めんどくさいから。じゃあ、40分もう、40分、もう40分過ぎてんだろう。
でしょうね。あ、だから本当にリアルにカットする可能性あるけど、協力の部分はね。協力がカットされるんでしょうね。協力。おばさんが復活したあたりを、誰かのラップのあたりはちょっと、カットで。いや、いや、協力以外は全部ノーカットでいくよ。それはもちろんね。なるほど。まあまあ、まあもうこれ以上、これ以上はグラグラ行くんでね。もうこの辺でね、終わりにしようかなと思います。まあまあ、機会があれば、別に、撮影となっても普通に、そうそう、普通にもう協力 ?4 人で行こうかなとも思うしね。うん。はい。まあまあまあ。また小ガイプやりましょうね。小ガイプね。小ガイメージプレイでしょ小ガスタイプです。あ、小ガイメージプレイではない。何も書いてあったけど、あ、違うんだ。イメージプレイ。何をイメージするんですか。まあ、その辺はご想像に任せるけども、まあまあね、まあ、分かって。まあ、じゃあ、はい、今日はね、ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあね、はい、バイバイ。お疲れ様です。はい。